はい、三河屋船松店です。今日5月3日のお買い得商品でございます。本日はこちらバイキングコーナーが大変お熱になってございます。今話題の海鮮アヒージョセット、魚介類がたっぷり入りました。こちらのバーベキューセットが大変お熱でございます。ぜひともご利用くださいませ。